そういうことだ。おお、いい感じに焼けてる。よし、いただきます。おお、まだだな。よっしゃー、できたね。お、あったかそう。大根食いかけや。うん、だからお前リフレクター買いたいって言ってたっけ？昔、もう本当初期の初期ですよ。なんか部活がどうたらかんだって言ってる時に、なんで買わなかったの？あれだってバカじゃないの？なんでバカじゃないのって言ってないよ絶対。ああ、そうなんだ。なんでバカじゃん。便利そうなのになとか。俺買っちゃってんじゃんだって。だから俺言ってないからそんなこと本当に。失礼だからやめてくれる？これマジ超いいよこれ、暖かくて。あ、ダサくないよ。風強い。うわ、風が。あ、でもリフレクターのおかげで焚き火はそんなに影響受けないね。ああ、うめえこれ。下手だからいいよもう。これやめろよお前。取れてるよ。あ、でもあれですよね。あ、うま。あ、風が強いな。寝る前に完全に炭にする。灰にする。
写真が撮れなかったうん。背負ってからにして、背負ってから。